これに関してはちょっとわかんないですけど、慶応学院の、ものですね。慶応学院とここ書いたんで、これは塾の、ものですね。で、多分塾の、慶応学院という塾の、中のこのキャラクターだと思うんですよ。一見するとこれトマトかなと思ったんですけど、これトマトじゃないみたいな、なんかリンゴのような感じで、リンゴに見えないんですけどね、トマトにしか見えないんですけど、まあトマトの、リンゴのやつでしたです。で、これの手がすごくこうブランブランしてるみたいなね、のが、ありまして、足もちょっとこうブランブランしてるんですね。で、足がブラブラしてて、手もブラブラしてるんですよね。まあ非常にこう、まあ可愛らしいような感じでね、できていて、これは最近できたキャラクターなんですかね。名前が何つうんだかよくわかりませんけども、まあなかなかの、可愛らしい感じに仕上がっているので、まあこういうのもね、いいんじゃないかなと思います。どうもありがとうございました。